広島市安芸区の原爆養護ホーム矢野折鶴園では、東部広島青果卸売組合の隅田郁夫組合長から、尾道市の因島で昨日収穫されたばかりの甘いスイカなどが手渡されました。組合は5年前から旬の野菜や果物を楽しんでもらおうと、80歳から109歳までおよそ100人の被爆者が暮らす矢野折鶴園を訪れています。実際は大きい重たいですね。中までしっかりおいしいスイカができてると思います。綺麗ですね。ありがとうございます。感動ですね。また七夕を楽しんでもらおうと、笹や組合のメンバーが作った短冊や飾りも贈られました。私の父も、被爆で亡くなったもんで、その思いもありまして、続けて生きております。皆さんで童心に戻って、皆さんでワイワイと食べてもらいたいと思います。スイカは今週末に入所者に振る舞われるということです。